ットという美容室でメイクアップマネージャーをやってます、マオです。こんにちは、ネハン所属、フリーランス美容師をしています、後藤です。何年 ?5、6 年前ぐらいですかね。めっちゃ前ですね。でも確かにメイクでしたよね。地味にやってました。サロンスタイルの撮影を撮るにあたってメイクも一緒にするみたいな感じで始めました。最初から割とメイクも一緒にやることが多かったです。なんかモデルさんのイメージが、当時の名古屋のモデルさんのイメージが自分が撮りたいイメージのモデルさんと違うことが多くて、まあ、メイク変えれば寄せれるなっていうところでメイクも一緒にやり始めた感じです。なんかスタジオのモデルさん全部真央さんがメイクしてるみたいなイメージなんですけど、みんなで作品撮りの会してるところのメイク全部真央さんみたいな。そういう時もありました。フリーランスになってからですね、僕は特にメイクってやりだしたのは、なんか元からメイクってインサイト高くなるじゃないですか。なりますね。そうだから受けるなってことは知ってたんですけど、やっぱ大型店にいるとお客さん呼ばなきゃいけないから、メイクっていうよりかはヘアスタイルにしてたところを、もうフリーになったからいいやっていう。確かやだやだやだ。マジで怖い。やっぱ男性の方がやるメイクと自分がやるメイクは結構違うなって思うので見てます。なんか綺麗なメイクとか丁寧なメイクされてるイメージです。え、全然違くないですか。なんかこうアップしても綺麗そうだなって感じで。しないでください。なんかこう指とかでシャーっていう感じなんですけど、自分のメイクが結構女性の方の方がそういうで、男性の方のメイクの方が色の合わせとかもやっぱちょっと違うんで見てます。もちろん見ますし、色選びというか組み合わせ方のセンスがすごいなと思って、いつも真央さんが買ったコスメ買いますもんね。だって見に行きますもん。あ、いいなって思う。でも同じコスメ使っても違いますよね、結構多分仕上がり。どうしてもこうオレンジとか自分が好きな色に私寄っちゃうので、でもなんか結構違う色、紫とか青み系とか結構使うじゃないですか。だからそういうのは可愛いなって思ってます。なっちゃうんですけど、なるべく多くの枚数を使うのは気をつけてます。こうスワイプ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 みたいな。インスタが当たり出したなって時に情報量が多い方が保存数も多ければアクションも多いなっていうイメージで、すごい分かりやすいです。でもちゃんと物の名前も書いて品番も書いて、めんどくさいんですよ。すごい丁寧にやってるなって思います。もうなんならもう文字とか入れるのめんどくさいから、ピッピッピッだけでも分かってないんですけど。結構私そうですよ、文字とか入れない。でもそこがまたいいですよね、こう真央さんって。あれが多分なんかあ、おしゃれだなっていう。でも結構わざと分けて、なんか逆に私はこう10枚スワイプとかじゃなくて、まあ、数を稼いじゃいます。なるほど。アイメイクで1個、リップで1個みたいな感じで。確かにアイメイクとリップは分けちゃうかも。盛りだくさんになりすぎちゃって、なんか見てる方も疲れちゃうかなと思って、もう目は目、口は口みたいな感じにしてます。僕も確かに。あとなるべくこう早くしてます、動画を。あ、まあ、それはそう。なんか長いと見てくれないかなって思って。なんかもう塗り方じゃなくて塗ってる作業だけ3秒ピッと。本当にそんな感じで。あ、でも元々メイクやり始めた時は動画はあんまり載せてなかったんですよ。物は撮ってメイクとその仕上がりと物だけ載せてたんですけど、動画は絶対に載せた方がいいなって載せ始めてから思って、そこからも絶対動画撮るようになりました。いや、なんか本当は流しっぱなしですか。流しっぱなしです。アイメイク撮るよみたいな感じなのか。あ、違いますよ。ずっと置きっぱなしなんですか。ずっとなんか理想は本当はアシスタントの子とかにこうなんかこの辺の位置から分かりやすく撮ってもらいたいんで、いる時はやってもらうんですけど、なんかまあ大変だし、もうここに三脚置いて15分とか20分とかの動画から。そうです、抜粋。そうです。で、後からなんかちょっと寄ってもらったりとか、なんか話しかけていい感じの表情を撮ったりとかはするんですけど、それをもう組み合わせて切って早送りしてつなげてみたいな感じです。間全部切ってみ
とりあえず撮っとくんですね。とりあえず撮ってます。あ、アプリはあれです。あの動画はインショットで。インショットみんな使ってますよね。結構こうやって切ったりとか早めたりとかが全部できたらいいんで、別に何でもいいといえば何でもいいですけど。インショット切れるんですか？切れます。なんか間ここからここ切って、うん、ここからここ切ってみたいなのもできます。すぐダウンロードしよう。その動画作りが結構めんどくさくて、正直それでなんかもう品番とか書く元気なくなってます。あとリールもなんか最近はリールやってますよね。やった方がいいかなって思って。リールが当たってるっていう話を、はい、今うちの店の若者たちがみんな言ってて、僕もそれを教えてもらってやり始めたんですけど、いまいちリールのコツが分かんない。リールの方がでも見てて楽しいって言われました、お客さんにも。リールがいいですみたいな言われて、昔はなんか自分が可愛いと思う美容師さんの作品撮りだったり、メイクを見てたかわかんないんですけど、メイクはコスメ雑誌を見て新しいコスメ使ってみたいな感じだったんですけど、最近はあんまり見なくて、どっちかといえばアパレル系のなんかブランドのルックとかそういうので見てるのかな。メイクを見てるわけでもないかもしれない。雑誌でもあの SNS とかでも何でもいいんですけど、メイクだけじゃなくて、多分あこれとこれ可愛いんだって思ったものをメイクに持っていくみたいな感じかもしれないです、イメージ的に。最近はメイクを見るのはしてないかもしれない。そうですよね、なんかだんだん見なくなってていくような気がします。前は見てました。でも単品でなんかこのコスメ可愛いから入ることはあります。でも全然新しい何か、確かにこれ可愛いから使いたい、確かにこれに合わせるこれみたいな感じはありますね。なんか撮影するたびにメイク道具買いに行かなきゃっていうなります。なんか同じの載せるのあれだし、なんか買いに行かなきゃの、それに合わせるみたいな。あ、僕あのブランドのメイクのブランドのインスタ見て、あこれ可愛い買いに行こうぐらいの感じかもしれない。やっぱ新しいコスメを見るって感じですね。そうそうメイクを見るってよりは、いつ発売だみたいな、どんな色してんだろうなみたいな。今ハマってるのはピンク、ピンク系です。これっていうわけでもないんですけど、なんかオレンジをやりすぎたっていう感じでちょっと飽きたなって、まあ、見てくれてる方も飽きてるかもしれないんですけど、私もなんかまあ同じ感じのメイクばかりしすぎて飽きてきちゃったんで、ちょっと違う色ってなった時にみんなピンク見たそうだなみたいな感じでピンクやるようになりました。まあ季節的にもちょうど新しいコスメが多かったっていうのもあるんですけど、僕全く逆です。オレンジですか？いやピンクピンクを入れすぎた。一時期あの春めっちゃピンクコスメ出てたじゃないですか。めっちゃ出てました。だからピンクをちょっと打ち出そうと思って、ピンクを立て続けに上げすぎたら、みんなに後藤さんピンク好きなんですかって言われて、全然好きじゃないんですけど。イメージあります。でもピンク系のイメージすごいあります。全然好きじゃないんですけど、最近だからオレンジをやり始めたらオレンジが可愛いなと思って。やっぱ飽きますよね。なんか見てる人も飽きちゃうかなと思って。確かに結局いつもの感じに戻すとこっち可愛いなってなっちゃいます。私は割とちょっと違うのやってみるけど、大事な時はこっちだなみたいな感じはありますね。やっぱりなんかカメラで撮る時はあんまりメイクとか気にしてないので、なんか可愛い写真を撮ろうぐらいですけど、メイク写す時はやっぱりメイクが写す、見えるような光を探して、メイクを出したいから、なんかもう髪の毛映ってなくていいやと思ってこれぐらいで撮ったりとか。ずっと話しかけるっていうのもあります。めっちゃ決めてる顔じゃなくていいから、めっちゃ話しかけてその間にずっと撮り続ける。真似しよう。いやどっちもですよ。どっちもです。思ってるものと違うものが結構保存されたりしますよね。ここなんだみたいな。さっきのリールとか本当にこれなんだみたいに思います。分かりやすいんで再生数で。どうですか？知りたい加工。え加工してますよね。でもしてます、してます。何でしますか？スナップシードでしょ。スナップシードってアプリですか？
逆に使ってない。何ですかそれ。逆に何使ってるんですか。あれです、みんなが大好きな VCO、はい、か、もう使わないか、使わないか、明るさインスタで変えるだけか、どっちかです。すごい。でも光が入るんで、あのお店に。さすがになんかめっちゃ暗い日とかは無理ですけど、いい場所に行って最初から観光しなくていいぐらいいいところで撮るみたいな感じ。なるほど。ヘアカラーのコーチ中の20分、もったいないんですよ。僕その間に他の人を買ってするわけじゃないので。そうですね、確かに。その間になんかモデルさんとかとコラボでなんかこう、うん、こうやるやつあるじゃないですか。